皆さんこんにちは。ゴリゴ森林管理局です。今回は僕が管理している林ゴリゴの森の開拓をやっていきたいと思います。開拓といっても何をするかというと、まだ皆さんには内緒にしようと思っているんですけど、僕が考えている何かを作るためにゴリゴの森の竹の伐採をして広場作りをやっていきたいと思います。ぜひ最後までゆっくりしていってください。